咲です。今回は1918年創業、連結売上高1兆2721億円、連結従業員数約5万人、自動車の内装品シートとドアトリムで国内トップ世界3位を誇るトヨタ紡織を紹介していきます。トヨタといえば国内ダントツトップの売り上げを誇るトヨタ自動車が有名ですが、トヨタ紡織はトヨタグループで最初に創業された会社を起源に持つ企業なんです。そんなトヨタ紡織が手掛ける自動車用の内装部品は乗る人に一番近く、自動車購入の大きな決め手となる乗り心地に関わる部品でもあり、ユーザーの満足度を大きく左右するかなり重要な部分なんです。特に自動車のシートはトヨタ自動車の国内生産車両のほぼ全ての車種にトヨタ紡織の製品が搭載されていたり、国内シェア1位、海外シェアでも3位を誇っているんです。すごいですよね。しかも実は一つのシートは骨格、飛行部品、電子部品、樹脂カバー、ウレタン、表皮などなんと約1300点もの様々な機能、機構、幅広い部品で構成されているので、設計、開発業務など高い技術レベルが求められていることは押さえておきましょう。最近では鉄道車両や航空機など自動車以外の移動空間から映画館まで、その事業領域を拡大していて、さらに自動運転が進んで運転の必要がなくなる将来を見据えて、自動運転車などの次世代車両空間開発を加速させているんです。例えば自動運転レベル4で都市部における利用を想定、多様なユーザーに合わせて可変性を持つシェアモビリティ向けの車室空間 MX221 や、ビジネスやエンターテインメントなど様々なサービスでの空間活用を想定した世界空間の MUX、 自動運転レベル3、4を想定し、空間を見守り人を見守る MX191 という車室空間モデルなど、未来空間の開発がどんどん進んでいます。かなり夢がありますよね。自動車業界が今100年に一度と言われる変革期の真っ只中にいる中で、どれだけ自動車が変化したとしても移動する空間は必ず存在するので、自動車内装品の多くを扱うことで空間全体の快適さをトータルで提案でき、車両の構想段階から自動車メーカーと共同で開発に取り組めるかなり有利なポジションにあることは押さえておきましょう。それではそんなトヨタ紡織のルーツを簡単に見ていきましょう。トヨタ紡織は1918年、発明家豊田佐吉が良質な糸、織機の開発のため1918年に豊田紡織を設立したところからその歴史は始まります。この豊田紡織から豊田自動織機製作所が生まれ、さらに豊田自動織機製作所から豊田自動車工業や愛知製鋼が誕生し、現在のトヨタグループを形成する各企業へと派生していった。その豊田紡織を源流に持つ会社というのが改めてすごいですよね。それ以降統合されて解散合併などを経て、2004年、現在のトヨタ紡織に社名を変更すると海外展開を加速させ、2004年度に連結売上高4563億円、グループ全体で約1万8000人という規模から、現在連結売上高1兆2721億円、連結従業員数約5万人と大きく伸びているというのがすごいですよね。そんなトヨタ紡織が今どんな事業を行っているのか見ていきましょう。まず事業の内訳を見ていくと、自動車向けや航空機向け、鉄道車両用向けのシート事業が約 70% で、自動車のドアトリムや天井周り、バンパーなどの内外装事業が約 20%、 フィルター製品やエンジン周辺の樹脂製品などを扱うユニット部品事業が続いています。売上の多くを占める自動車の内装品が国内トップで、グローバルサプライヤーを凌駕しようとしています。海外の売上高比率はだいたい 50% で、アジア、オセアニア、北中南米、欧州、アフリカの順に割合が大きくなっています。トヨタ紡織の強みは、ものづくりは人づくりという考えのもと、お客様視点での人づくり、ものづくりに一貫して注力し、さらに人が直接触れるという製品特性から、このようなものづくりを基軸に先進的な技術開発を行っているというわけなんです。具体的には、日本では約2000件、日本以外でも1500件以上の特許保有件数といった知的財産などを保有する技術開発や、100年の歴史基盤があるものづくり、今や26の国と地域、国内外含め98社もの拠点で働く多様な価値観を持ったグローバル社員5万人の力を結集した人づくりが強みになっています。また多様な人材が活躍できるために、例えば技術職でもテレワークが活用できる働き方改革や育児と仕事の両立支援など、女性活躍推進のための制度も充実していることは押さえておきましょう。それではそんなトヨタ紡織の今後について見ていきましょう。2025年度の売上目標は1兆6000億円。2025年に目指す姿を、内装システムサプライヤーとしてホームとなり、グローバルサプライヤーを凌駕する会社、さらに2030年にはインテリアスペースクリエイターとして新しい価値を創造し、世界トップレベルの企業になることを目指しています。
簡単に言うと、世界トップレベルの提案力によって現在の事業を拡大しつつ、モビリティの車室空間全体を取りまとめるシステムサプライヤーへと進化し、さらにケースやマースに対応し、車室空間のソリューション提案ができるインテリアスペースクリエイターへと進化していこうというわけなんです。そして数値面では、2025年に現在の 25% 以上となる売上収益1兆6000億円プラスアルファまで伸ばしていく目標を掲げています。かなりスケールが大きいですよね。トヨタ紡織の企業研究は以上です。この動画を見てトヨタ紡織が気になった、もっと知りたいと思った方は、インターンなどの最新情報を見逃さないように概要欄に貼ってある採用ページを見てみてください。コメントもお待ちしています。